はい、皆さんこんばんは。せーの、SG チャンネル。まだ早いだろ。まだ早かったね。まだ映像入ってない、ね、まだ映像入ってないです、はい。はい、今日はね、記念すべき20回目でございます。20回目、お、今日すごいね。はい、今日すごい。ちょっと緊張しております。未だかつてない人数がいるよ。はい、びっくりしちゃいました。同じ服の人が1、2、3、4名で、1人ちょっとあの方だけなんで服装違うんですかね。僕それすっごい気になるんで、まあ、後は絶対聞いてみたいですけど、はい、はいはい、そんな感じで20回目の放送の SG チャンネルやっていきたいと思います。はい、せーの、 SG チャンネル。はい、はい、第20回目でございます。よろしくお願いします。記念すべきね、20回目ですよ。はい、20回目の放送でございます。しゅんです、よろしくお願いいたします。はい、そして、一定員のゆうです、よろしくお願いします。はい、店長です。はい、はい、まあ、今日はですね、はい、SG チャンネル20回目の記念すべき放送ということで、そうですね、まあ、あのスペシャルゲストが来ていただいておりますので、うん、それはですね、はい、後半に、はい、番組の後半でやっていきたいと思います。はい、皆様お楽しみにしてください。はい、まずはね、はい、いつも通りに進行していきたいなと思います。はい、はい、まずは新着情報、新着情報コーナー。はい、スピンギアの新着情報コーナーでございます。今日はですね、はい、まあ、いくつか入荷しているものがございますので、うん、じゃあこちらから紹介していきましょうか。どっち？はい、こっちですね。こっち、はい、ヨーヨーファクトリー、ね、はい、ヨーヨーファクトリーから、はい、こちらのエッジ、エッジという機種でございます。はい、これはですね、昔からの1998年ぐらいの頃のですね、うん、ヨーヨーやってる方だったらすごくわかると思うんですけど、はい、THP のアラン長尾さんっていう方いらっしゃったじゃないですか。はい、そちらのね、ご子孫、ご子孫ご子孫ご子孫、ご子孫ってなんだ。ご子孫でいらっしゃいます、はい、エヴァ長尾さんという方、プレイヤーの方のですね、うん、シグネチャーということで出てきたんですけども、これね、なんかちょっと特徴的ですよね。ほら、昔さ、ミッドシップウェイトってあったじゃん、うん、はいはい、あれにちょっとあれ、あんな感じですよね。この一番外周にリムがあるわけじゃなくて、ちょっと内側に、内側にね。で、さらにちょっと幅広なんですよ、うん、これ広いね。48mm かな、 48.2mm ということで、持った感じもすごくね、結構その、あ、違いますね、これは違いますね。あ、そうです、47mm でしたね、うん、これやっぱ持って振った感じがすごくね、存在感のあるタイプのヨーヨーになっております。あと、このリム部分になんかロゴがあるよね、はい、ロゴがね、エッジとヨーヨーファクトリーって書いてあります、ね、まあ、これちょっとね、商品、ぜひぜひ商品ページを見ていただければと思います。結構ね、今までのヨーヨーはトップオンするとロゴが邪魔っていうのがあって、はい、そう、はい、ね、盤面になかなかロゴデザインできなかったのをちゃんとリムに入れたっていうのが特徴なのと、あと、まあ、さっきも言ったけど、そのアラン長尾の息子ということで、 THP の、はい、楽しいかっこいいフリースタイルをちゃんと受け継いでる直系なので、全米大会で上位には入賞してないんだけど、毎回会場がかなり沸いてるんで、ぜひ見てほしいプレイヤーの人ですね。僕もね、何回か見たことありますけど、うん、ハッピーになれる、楽しそうにやってるんで、そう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 、エンターテイメント性がありますね。ちょっとみんなもね、見習うといいなと思います。はい、うん、ということでね、天の声さんもありがとうございます。はい、いや、やっぱそうですよね、ヨーヨーは楽しいんでいかないといけないですよ ね、 そうですね、はい、まあ、楽しくなければヨーヨーじゃない。お、あれ、なんか聞いたことあるおやおや、トリックスターさん、ありがとうございます。はい、はい、もう一つ入荷したものがございますので、はい、こちら、はい、CLYW の、はい、マナティでございます。マナティ、かわいい。はい、こちら、CLYW なんですけども、うん、結構6色、ね、はい、6色、1、2、3、4、5、6色展開しておりまして、うん、秋葉原の方はまだ、在庫があります。あります。はい、これさ、これさ、うん、1万円切ってるんですよ。いくらですか？9900円なんですけど。安いですね。あ、これただ色によっては1万超えて、はい、色によってちょっと違うんですけど、うん、これね、私ちょっとファーストインプレッションでこう結構ビビってきまして、ファーストインプレッションで、これ可愛くない？形が、そのマナティっていうのがすごいよくわかるんだよ、ね、名前がもう可愛いから、ね、なんかこの特に緑のやつとか、そのさ、この緑の色合いとこの質感、うん、これがさ、そのすごいマナティっぽくない？わかんないな、わかんないかな、わかんないな、わかんないかな、マジで、うん、いや、これすごい可愛くて、俺ね、ちょっとこれ欲しいと思ったんですよ。あ、いいね、今本当にこれ買おうかどうか超悩んでるところで、お財布準備してくださいなんで、はい、すみません、明日ひょっとして店舗に来た時になかったら僕が買ってるっていう可能性がありますので、明日の閉店時に買う可能性があのっていうぐらいすごい気になってる機種です、うん、結構ね、小型というかね、ちょっとちっちゃめですよね。で、直径は 54mm なんで、うん、まあ、そうですね、まあ、まあ結構普通の、まあ、ミドルサイズという感じのところなんですけど、うん、で、さっきの、なんだ、幅、この幅が、うん、これが 48.2mm、はい、ということで、まあ、H よりちょっと広いかなぐらいのやつなんですけどもね、これもちょっと最近のトレンドなのかな、はい、直径と幅が近い感じの
ものっていうのはどうなんですかね、天の声さん、ね、あと PV がかなりイカれてるんで、ぜひ PV を見といた方がいいです、はい、いよいよ関係あるんかいっていう感じのね、前半はストーリー性があるのかないのかよくわからない感じで、PV がコメントでお買い上げ、お買い上げ、あ、お買い上げ、多分ですけど俺この青買います。あ、明日青ないと思う、はい、青もいいと思う、青と緑がいいと思いました。はい、青もうラス1なはずです、はい、そんな感じですね、はいはい、このイラストも可愛いっていう、はい、詳しくはいつもね、はい、箱サイズ変わっちゃったの、そうそうそう、ちょっと小さくなりましたね、うん、これね、一応本サイトにも書いてあるけどメイドインチャイナモデルということなので、うん、はいはい、もしかしたらチャイナモデルはこのパッケージで、メイドインカナダは大きいのが継続か、それとも全部これに変わってしまうのかっていうのは結構カリブロッジのブランディングのターニングポイントになりかねない、はいはい、なるほど、まあ分かりやすいですけどね、うん、そしたらパッケージ結構大事なので、うん、これからどうなるのかも注目です、はい、はい、そんなマナティでございました、はい、ありがとうございます。あとですね、うん、サムシングの LP と、アングラム2とアングラム CC の新色、ブルーですね、入荷しておりますので、ね、残念ながらもう LP の方がね、はい、数があとちょっとしかないですね、もうウェブの方はもう売り切れですね、はい、はい、店舗の方にちょっとだけしてほんのちょっとだけね、はい、なので、はい、よろしくお願いします。はい、そんなこんなで、新着情報コーナーでした、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。今日はサクッといきますよ、はい、続いて、はい、SG トーク、 SG トーク、はい、はい、先日ね、おもちゃショー、東京おもちゃショー2016が開催されまして、はいはい、そちらのレポートをさせていただきたいなと思います、はい、スピンギャブース出しました、はい、写真を交えてトークしていきます、はい、ご紹介します、こちらどん、はい、写真が大きくなります、せーの、1秒3枚です、はい、東京おもちゃショーね、あのポスターからもいきなりコマとけん玉が出ててね、スピンギャかなりいいなという感じで、はいはい、で、まあ、2年目の出展だったんですけど、まあ、今回は主力がコマということで、なかなか画面が大きくならないですが、はい、まあ、みんな見える、コマ、けん玉、ヨーヨーの、ね、ブースを、ね、やってました。でシュンもね、はい、イベントに参加してもらって、あと今回はコマ博物館、日本コマ回し協会からタケちゃんとルパンという、ね、コマの名人の2人が来てくれて、はい、はい、あとシュンもちゃんとね、はい、商談日も、この方がタケちゃん、タケちゃんですね、スズメの宿やってるね、スズメの宿という技をやってるところでした、はい、口に加えた紐の上に乗せるっていうようなことをねやってます、はい、はい、なのでコマ自体が結構ね珍しいというか、もう十数年間新作がない中でいきなりコマブースが出てたんで、はい、業界の中でも結構ね話題になってました、うん、はい、まあ、あとね、あの一般日は子どもたちにコマを教えるということで、たくさんの方がやっぱ来てたんですね、はい、完売しちゃいましたね、うん、うん、でお子さんたちも自由にできるよという体験をしてたと、 で、ね、うん、でまあコマとヨーヨーとけん玉っていうね3つのスキルトイっていうのをちょっとアピールさせていただいた東京おもちゃショーということで、うん、はい、はい、もうなんか1日中ずっとデモンストレーションしてたんですよね、1日で30回20回やったんじゃないかって、はい、休憩3分とかでもうそれ休憩って言いませんよ、はい、あの紐を巻く時間、はい、切っては流し切っては流しをね繰り返しながら、まあただやっぱコマもヨーヨーも両方やっぱ興味持ってもらえたんで、子供たちも結構できるの、大人の人はね、なんか回転させたコマを手に乗せると驚いてくれですね、うん、長く回るしブレないし、子供めっちゃ多かったよ、これ、まあ、確かに子供たちすぐできるようになったりしたんですか、できる子が、あ、僕できるって言って自慢していくコーナーでした、ね、あ、でもいいですね、はい、そういうの、うん、ただ回し方自体はやっぱりプロのルパンとタケちゃんに習うと、はい、地面回しまではできてるんで、うん、ヨーヨーとはまた違ったやりやすさがあるので、はい、黒い衣装の方がルパンさんですね、そうです、そうです、はいはい、あとまあ出てくるか分かんないけど、あのいつもイベントに来てくれるコウタロウくんと、あとマー君っていうね、あのスピンギャコが、はい、ね、手伝ってくれて彼らとのコラボレーションも成立してましたね、はい、はい、あ、すごい人がいっぱいいる、結構ね毎回怒られるくらい集めちゃうんですけど、今回もやっぱ、はい、朝やんわりと注意されましたね、すみません集めていただくの嬉しいんですけど、ちょっと、はい、通路だけは確保してということで、はい、そんな感じの東京の社長でした、あ、はい、あ、すごかった、あの今回はあのひばりのそうそうそうプロトタイプ、うん、試作品ですかね、うん、の限定カラーを、はい、おもちゃショー限定で販売をいたします、はい、そうです、はい、おかげさまで完売、お、完売したんですか、はい、完売です、すごいいい感じです、まあそれもね夏頃、うん、8月くらいに入荷予定で、ツバメヒバリと今のハヤブサにね、うん、あの下のラインナップが加わるので、はい、コマもやっぱりヨーヨーと同じで選んで使う時代ということで、ステップ1的な、ヨーヨーでいうステップ1的なポジションで、はいはいはい、うん、たった360円なので、ヨーヨープレイの人は1人3つくらい買って前職、はい、あの友達に配ってもらえればいいかなと思います、はい、コマもねなんかオブストリングっぽいんで、うん、ぜひぜひ練習して楽しんでいただければと思います、うん、はい、というわけでおもちゃショーの
ご紹介でした、はい、報告でレポートでした、レポートでした、はい、ありがとうございます。で今日僕、はいはい、あのタカさんのインスタグラムを見て、はい、なんすか、ちょっとどうでもいいんだけどさ、ごめんね、今話ぶっときてごめんね、うん、テンション低くない今日。あ、いつもじゃない、ちょっと待って何それ何それ、テンション上げていこうよ、テンション上げていこうかね、テンション上げていこうよ。タカさんがね、インスタグラムでね、コマ9段取ったっつってね、お上げてたんで、ね、自慢ですか、自慢ですか、自慢ですか、どうなんでしょうね、天の声さん。あ、自慢じゃなくて、まあ今僕今名古屋帰りなんですけど、お疲れ様です。はいはい、あの昨日から名古屋のコマ博物館に行ってきて、はいはい、はい、延々とコマを回してきまして、まあ修行をしてきたんですけど、はいはい、うん、あの一応コマの大認定というのがあって、今、うん、日本で2人しか球団を買ってなかったのの3人目に、はい、なりました。え、ずるずる、おもちゃショーで手伝ってくれた、ありがとうございます、温かい拍手。たけちゃんは、たけちゃんは名人、名人、あ、もう上、もう上なんで、あの、まあ、マスター的なことで3人一応、はいはい、ルパンとたけちゃんとコマのおちゃんっていう名人がいて、うん、それを目指す、まあ、コマの人たちっていうのがいて、その中で、まあ、あ、じゃあ球団が、球団が2人いて、はい、僕は3人目でございます。何その日本で、はい、何番目の球団、わ、ちょっとでも T シャツ、けん玉の T シャツ、けん玉 T シャツ入ってます、はい、ちょっとそれずるいですね。いやいやいや、インスタで見たのがなんか1個の、あ、2個のコマを片手で総流投げっていう、はいはい、ソロハムみたいな持ち方して2個を同時投げて、ダブル両手に乗せる、はい、両手に乗せるとか、あ、まあ、あとはスピントップの技に似ている技があって、うん、やってます。で、はい、ね、もう一つ朗報は、スピンギアが、一応日本コマ回し協会の団体会員になるので、はい、今度から練習会とかイベントでコマの大認定っていうのも公式に受けることができるようになります。すごい、うん、それは9段まで OK なんですか。9段までは、6段までが、小学生で、中学生以上は6段以上受けれるのでとか、まあ、細かいルールはまたあるので、ジャッジは、うん、はい、僕ができます、で、僕ができて、ヒッシーは多分3段くらいまではできるので、取りましょう、取りましょう、3段まで取れば2段までの認定できるんで、シュンたちも、日々練習中なんで、見ました見ました、シュンもインスタグラムに日々できた映像を、ね、あげてたんで、じゃあちょっとスピンギア店員全員で9段になって、はい、みんなでこれやろう、みんなでやろう、みんなでみんなでみんなでヘビやろう、すごいみんなでヘビやる感じ、すごいことになる、うん、結構面白いので、うん、コマも、うん、ぜひね一緒にやっていきましょう、はい、はい、うん、あ、楽しみでございます。まあ、スピンジャムとかもね、来月31日にあるんでね、うん、秋葉原もね、うんうん、コマ、あの、はい、これも用意しますので、はい、ぜひ遊んでみてください、はいはい、もちろんけん玉の認定もね全然しありまーす、はい、準しておりますので、準まで、はい、ぜひぜひお越しください。はい、はいはい、ということで、SG トークでございました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いつもより拍手が大きいでございます、はい。さあ、ということで、はい、お待たせいたしました。ヒッシーの手です。タカさんの手です。はい、ちょっとね、道具をどかしまして、はい、ここからはですね、今日スペシャルゲストが、登場、来ていただいているということをですね、前半に言いましたので、はい、ここから登場していただきたいと思います。ご紹介いたします。吉本お笑い大道芸の皆さんです。どうぞ。お邪魔いたします。声がでかい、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 お願いします。お願いします。全員いけますか、これ。いけます、全員いけますかね。カメラにしてますよ。あ、いけます、いけます、はい、じゃあ、こんな感じでもいいですね。あ、どうも、すいません、お邪魔します。お願いします。もう、すいません、こんなちょっとね、あの、バスへのネット番組に出てない。ありがとうございます。ありがとうございます。記念すべき20分目でしょ。20回目にね、もう、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、あの、吉本お笑い大道芸の皆様ということで、早速なんですが、ちょっと自己紹介を、はい、ぜひお願いしたいと思います。ありがとうございます。コメント待ってましたもんね、はい、いただきましたけど、そうですね、はい、我々ですね、吉本お笑い大道芸と言いまして、はい、個々で活動しておりますので、そうなんです、まずはですね、はい、コンビだったりピンだったりしてますので、はい、自己紹介させていただきたいと思います。お願いします。我々がですね、ボヨンボヨンと申します。よろしくお願いします。お願いします。どうも、お願いします。よろしくお願いします。私、岡本と言いますからね、はい、山本でございます。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そして皆さんの毎日を濃厚であれ、ピン芸人の市川保育士です。一応一応まあ一応ありまして、そんなのありました。ありまして、まあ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 やってるんですけども、そんなのあったんだ。お願いします。そしてそして、私が吉本でやっております、はい、ピン芸人ウエスピーと申します。お願いします。シンプル、シンプルです。シンプルです。吉本笑い大学 S。 そして山形県出身のベン山形と言います。よろしくお願いいたします。お願いします。そんなに衣装がないんですけどね。そう、めちゃめちゃ気になってたんですけど、あれ衣装がないってことなんですか、これ。ちょっとタイにね、行ってまして、そうなんですね、タイ始め、はい、時にその間に衣装ができてしまって、そうなんですよ、そういった時にいなかったので、そうなんです、そうなんです、
大丈夫ですか。でもこれあれですよね、はい、あのその辺で売ってるやつじゃないですか。これはもうあのその辺で売ってます、あの、はい、ユニクロで言っちゃった、はい、超高級店ですよね。そうですね、はい、あじゃあちょっとね、あの正式メンバーになれるようにちょっとぜひ頑張ってください。いやいや、そうなんです、正式メンバー発足人ですよ。でも我々の初代リーダーです。え、そういうことなんですか。我々を集めたのが彼なんです。我々にこの世に集まってきたっていう、集まった瞬間に買いに行ったんです。仕事で、え、すごいリーダーですね。僕てっきりあの本当ボヨンボヨンさんがスタートになって、はいはいはい、こう大道芸の皆さんを作ってるのかと思ったら、はい、違うんですか。え、これどういったきっかけでこうなったんですか。彼が一番最初にやってたんですよね、はい、立川の昭和記念公園、公園で大道芸を一人でやって、はい、お一人で、はい、それになんか仲間がいないかっていうことで我々が行ったりとかで石川さんとかウエスピを誘って、はい、で今の状態になったと、はい、そうなんですね。そういうことなんです。あ、じゃあ、昭和記念公園で定期的にこう皆さんで大道芸をやられて。そうなんですよ、はい、土日祝日ですね、はい、え、ほぼ毎週ですか。もうほぼほぼ毎週イベントがあれば、はい、土日また7月中盤ぐらいから、はいはい、そうです。7月16日からですね、土日祝日は、8月の31日ぐらいまで。まだ誰が番宣していって言いました。あら今日はなんか厳しい厳しい、そんな厳しいやつなんですか。今日は辻チャンネル自ら振ってきたじゃないですか。なんでですか。今日はもういつでも番宣してくださいってことで、ね、ちょっと私は中にハマったんでしょ。それはもうちょっと後にやってほしいなって厳しいんですよ、やっぱりね。やら、そんな単純にやらせてくれないんですよ。ちょっとね、プロを呼んでるんで結構緊張してくれる。いやいや、プロじゃないです。もう我々だってアマですから。いやいやいや、どこまで音とか聞いちゃう。今日はね、いろいろ活動内容とか、いいですか、個人個人どういう芸を、はい、そうですね、大道芸というふうに語ってらっしゃいますので、どんなことされるのかっていうのはちょっと、はいはい、まあ、あなたも大道芸やられてますからね、はい、僕も大道芸してるんですけども、はい、ぜひちょっと見てみたいです。お笑い大道芸って言いまして、はい、ちょっと特殊な、はい、お笑いと、まあ、主軸とした、はい、大道芸を融合した新たなニュージャルの笑い、まあ、一応まあ、はい、一輪車、まあ、その大道芸、はい、担当としては、はい、一輪車担当で、まあ、はい、あの実力は、はいはい、40点ぐらいなんです。低い40点低いですか。40点もあるかな。十分上げすぎです。それでも上げて100回ぐらい見てますけど、はい、全部失敗してます。大丈夫ですかそれ。一番お笑いということで、はいはい、あの、でね、優しく見てみたいな、ね、ここでスペースないんでちょっと一輪車が見せれないので、ね、今日はちょっとちょっと残念ですけど、はい、そしてでも我々が初めはヨーヨーですね。まあ、彼が主にヨーヨー、はい、ヨーヨーを使っていろんなことに挑戦するという形で、あのこのお店にもお世話になってます。そうです、もう本当にね、ありがとうございます。ここで全てを購入して、あの、そこで購入したものを買ってやらせていただいてますのでね。はい、中野店の時からお世話になってます。そうですね、はい、まあ、僕たち個人としてはもう長い経験なわけですね。もう笑っていいともとかにもね。あ、そうです、はい、しかもスピンギアのわね、アプリケつけて、はい、そうなんですよ。よくあの店員さんなんですかって聞かれるんですけど、あれを着て歩いてると、普段も T シャツ着てますよ。だって、あ、本当ですか。そうなんですよ。ライブになった時とかね、はい、あの終わりでどこで売ってるんですかとか、あ、はい、スポンギア T シャツ、非常に熱いやつですから、ね。すごい、ありがとうございます。非常に熱いところ。でした。そうですね。嬉しい。非常に熱いんで。先日お伝えしますので。で、ヨーヨー担当。ヨーヨー担当で、はい、で、はい、でちょっとまた特殊なんですけども。ボディパフォーマンスというか、まあ、大きくくくったらそうですね、はい、そうですね。テーブルクロス引きっていうあの芸あるんですか。 ありますね、はい、主にそれをやってるってやつね。ちょっと変化系の変化球のテーブルクロス引き それ結構体を使ってやられる。結構体を使ってやられる、はい、いろんなとこでテーブルクロス引きをやるっていう。今見せていただけるんですか。やりますか。いいですか。ってるのか、今道具を取りに言ったその笑っていいところもね。そうそうそう、カルチャンピオンですからね。多分見たことある人、この中で言ったら一番まあ売れてるから、ね、そうですね。今メディアの方にも、メディア結構出てますね。このエンタの神様にも出てますしね、はい、山本さんの本質的。あ、今ありがとうございます、すいません、はい、彼はもう一番何もやってないですからね。なんだよ、いいんだよ、そんな分かる。情にも、情にも熱くないですか。それだけだ、何もないじゃないですか。白状のやつなんで、白状のやつなんで、そこはしょうない。はい、そのディアボロみたいな。ああ、ありがとうございます。練習中で、ね、そうです。ディアボロも最近始めましてね、やらせていただいてね、またお笑い大道芸に取り入れてやっていきたいんですけれども、はい、じゃあそんなこんなで整ったみたいな、すばらしい準備が整ったようなので見せていただきたいと思います。すいません、いつもの音楽がなくてすいません。ありがとうございます。これ3日で、皆さん3日で、はい、ますか。じゃあお願いします。よろしくお願いします。はい、マジで。じゃあ9もらったら3日行きましょうか。そしたら、はい、ね、FB が10って言ったらね、はい、マジか。さあどうだ、いけんのか、いけんのか、どこに、あ、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか。え、ここにこのまま行きますか。はいはいはい、さあ行きましょう。3、
3、2、1、はい、勝利。おーい、ありがとうございます。でかい。スーパースローできます？機能すごいな、おい。出ませんね。出ない。あー、すごいね。まあ、こういった芸をやらせていただいております。すげー。これ結構だから今ね、活躍してますから。そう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 、結構テレビも出てます。そう、だからお笑い大道芸もウエスピーを主題としてね。どうにかね、我々はね、誰かしらが売れれば、そうそうそう、みんなが売れることになるので、あの芋づる式です。そうそうそう、引っ張ってもらいたい。それ楽しいですね。もらいたいんですよ。そしてここもちょっと特殊なんですけど、小学4年からですね、自分でおならを作り出すってことができまして、そのおならを作り出すっていうことを利用しまして、ピーピー笛とか、あと吹きをおならの力で飛ばし、風船を割る、いろいろシャボン玉を膨らますとか、全部おならの力を使ってやるっていうのが、まあお笑い大道芸。そうそうですね、体質なんですよね。すごい。そう、体質でして。そうなんです。臭くないんですよ。なんすかそれ。空気を取り入れて、それをこれだから説明、もう説明できないんですよ、いつも。しょうがないんですよね。そういう体質だから、しょうがないんですよ。自然現象でおならが出ることはあるんですか？自然もありますけども、まあ人工なんですよ。人工で作り出して、すごい、作り出してやってるっていう。これちなみに、どのぐらいの時間おならってできるんですか？一応本当に一番イケイケの時ありまして、はい、イケイケの中学2年の時が一番イケイケで、だいぶ思春期の時、はい、自分やらせていただいてたんですけども、はいはい、一応家に帰りまして、はい、ご飯ができるまでの時間がありまして、はいはい、2時間半ずっとやりまして、はい、1600発ぐらい。何それ。で、1階からのお母さんの、はい、ご飯だよっていう、あの声でやめるっていう。やめちゃう。それまでやってましたね。お母さんの声なかったら、もしかしたらできたのかもしれない。え、それギネスとか乗れるんじゃないですか？1回のおならで長くプーンみたいなのは、そのギネス記録でいろいろありまして。あるんですか？長さでギネス記録あるんですよ。それを、はい、がマックス長い人は確か2分ぐらい。はぁ、やり続けて2分。すごいな。僕でも一応1分間でしたら多分200回とかそれぐらいできるんで、得意分野みたいなのがいろいろあるんですよ。その部門があるってことですね。短距離走、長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 距離走、あるんですよ。いろいろ、長距離のワンエツで水泳が、はい、なんだそれ、すごいですね。こういうのもいろいろ交えながら。ごめんなさい、それあの汚い話なんですけど、身が出ることはないですか？身が出ることは本当人生で1回だけあります。あったんかい。ありましたよね。それは芸人さんになってからですか？なってから、なってからです。公演、公演です。基本的にですね、前日ご飯食べないんですよ。お腹が空にするともういつでもできるんですけど、やっぱり芸人ですから、お酒も誘われますし、そうですよね、付き合えるから。その時も10時から昭和記念公演だったんですけど、8時までもうお酒飲んでまして、もう体調がもう本当にダメだったんですよ。もういつ出てもおかしくないような状況で。じゃあ割とここ最近、ここだから2年前ぐらい、1年半前ぐらい、1年半前ぐらいですね。割と最近、一応そこはもうプロとして顔の表情一つ変えずに、はい、トイレに行きました。瞬間偉いもんね、後ろ向かずにこのまま行きましたから。黙っていきましたから。あれみたいな、後ろ向けずにね。まあそんなことありながら、そんな、まあいろいろな、そういう担当で、それなんかお笑い大道芸で吉本からも許可いただいて、はい、なんかやってって聞きますけど、やって一発やりましょうか。じゃできますか？一発大丈夫ですか？一発で何をベルトを外す。あのこれ一応腹筋ちょっと弱めないとちょっとできないです。はい、ああ、いいですか？音ですか？一応音だけ、音だけ、じゃあ、はい、あのあんまり見、3日でここで音だけやります。あ、マイクやってる感じで、あのちょっとまあ透明でね、はい、一応まあ、ちょっとお静かに。3日じゃないですか？じゃあよろしいですか？準備の方、3日の恐れ、はい、いきますよ。はい、3、2、1。一応まあ、すいつでもできんだよ。一応まあ、すいませんね、なんかこのやってやって、それがこのやってやってがありましたからね。やってやってそういうことだよ。それは需要に応えたわけですから、苦情受け付けないからね。しかも音がすごい生々しかった。まあ一応まあそうなんです。推しの弁護ができる。これで食べてるということで、これで一応あの、はい、一番汚いゲームでしたらね。おならでご飯を食べるってすごいですね。ありがとうございます。もうね、いただきます。もう一回できる。いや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 、これはね、実際にね、あのプロの技で見に行って、エンドレスになりますから、本当に、はい、これ用いて、まあ、その吹き矢飛ばしたりとか、いろいろ、これ吹き矢飛ばして、あの記録があるんですよ。どのぐらいの長さでしたっけ？17メートル。そんなに飛ぶんですか？おならで17メートルですよ。結構おかしい、おかしい。口で吹いても17、なかなか飛ばないでしょ。行きますから。いやいやいや、瞬間を見に来ていただきたいですけど、匂いもないんですよ。そう、匂いないです、匂いないです。今全然臭くないです。さすが濃い口兄さん。うわ、身内が見てるんですかね、もしかしたら。身内の方、おならファンが何名か。そうですね、はい、そうですね。
いやところでベンさんは、はい、何か大丈夫ですか。さっきから一輪車ですからね。ちょっとね、やりますよ。一輪車できますよ。はい。なんでちょっとなんでイラッとしてる。僕の中で40点ちょっとまだ腹立ってます。いやいや、とんでもないです。小雪さん何40点100点だということです。芸歴では誰が一番先輩。芸歴僕が一番先輩でして16年目になりまして、はい、で僕らが13年目、はい、で10年目、はい、6年目になります。あれリーダーなのに年齢は一番上なんです。41歳です。ずば抜けて一番上なんです。41歳、3年目か。始めたら遅かったんです。35からってことですか。4からです。おっそっ、まあ、はい、でも言っても師匠がね、師匠が村上庄司さん。そうです。はい、はい、まあ、そんなお笑い大道芸の皆様なんですけれども、今日はです、今回この番組はですね、いつも最後の方に対決コーナーというものがございまして、ぜひとも私たち、この僕とゆうとしゅん、スピンギアスタッフとですね、はい、ぜひちょっと勝負をしていただきたいなと思います。やりましょう。お願いします。やりましょう。いいですか。いいですか。お願いします。負けるわけないですね。負けるわけない。大きく出ました。ちょっとシュン負けるわけにいかないよ、これ。まあ、まずね、はい、僕もね、勝負の内容考えたので。なるほど。はいはいはい、はい、いいでしょ、いいでしょ。まず、ね、おならが入ってたらびっくりです。絶対勝てない、絶対勝てない。おなら勝負あったらね。入ってないですよ。不戦勝。一応僕とゆうくんは綺麗な感じで打ってるんで。いけない。あれが汚いんだ。綺麗に打ってますよ、僕らも全員。やってんだから。まず、汚くないんですよ。まずですね、剣玉を使って勝負をしたいなと思います。あれ、剣玉される方いらっしゃいます。この中で剣玉って言ったら誰。一応でもまあベンチャーですね。ベンの一番頭の方、まあ、はい、頭の方見た目の話ですね。両手こう広げたら剣玉になる。はい、その剣玉を使って米剣対決をして、米剣対決で、はい、まあ、僕が相手します。あー、しゅんさんが。僕も剣玉は割とできる方なんで。そうですよね。どうしようかな、剣玉。言ってもでもベンちゃんはそんなですよ、やっぱり。そうそうそう、はい、昔、ね、子供の頃やったことあるぐらいです、はい。僕は目隠しして、はい、止め剣します。それいや、無理ですよ。今でもできないですよ。目隠し状態じゃダメですよ。できない。これはダメです。厳しすぎる。ベンさんは、多分剣玉あんまやられそんなにやったらないと思うので、目開けたままでいいです。はい、目開けたままで。大皿おいい。おー、それはハンデある。それはちょっと慣れすぎじゃないですか。相当ハンデありますよ、これ。だいぶバカにされてるけど。いやいや、もうプロですから。甘んじて受けるんだよ。甘んじて受ける。すごい謙虚。受け入れちゃったよ。ファンディ。純粋に 100% 受けたぜ。じゃあちょっとあれですか。はい、じゃあちょっと場所を開けていただいて、じゃあね、今回はまずはけん玉勝負ということで。これ何ですか。もし何かあるんですか。もしかしてなんか勝負ですか。これね、3本勝負あります。はいはいはい。まずね、初戦です。どうしましょう。先、僕やった方がいい。そうですね。まあそれはね、経験者なので。これでも目隠し相当難しいですよ。相当難しいですよね。ちなみに止め剣っていうのは、いわゆるここにここにね、はい、ここってやるやつなので、はい、まあまあ、ね、一般的には難しいってされるやつですよね。できたら褒めてね。はい、はい、大丈夫ですよ。目を開けてる状態で、まあ、見えてる状態で、まあ、見えてます、見えてないですね。見えてない、大丈夫それ。見えてないですよ。目つぼった上でやってますからね。あ、見えてないです。これでもここいやーこれやらないできたでしょ。これちょっともうビビりますとか渡したかったベンちゃんの頭を渡してもらったじゃあそれではこのカメラに収まってます。あ、収まってます。 OK です、バッチリ。はい、はい、それではいきたいと思います。 SG チャンネル対決コーナー1本目、目隠し止め剣、レディーゴー。ちょっと後ろではーってベン山形が言ってますね。すいません、すいません、いきますよ。はい、レディーゴー。あー、かすり、かすりもしてない。もうそんなゲーム難しいベンちゃん、めっちゃチャンスだ、はい、これで普通に大皿に乗せれば。シュン君外していいよ、それ。吉本笑い大道芸チームの勝ち。勝ち、勝ち、はい、いい。まず一緒、まず一緒。ここはやらせていただきます。ここはちょっと入れるとこ。なんで自らこの小皿の方を上にしたんだよ。自らハンデが大皿でいいんだよ、大皿で。はい、いきますよ。頑張れ。いけるぞ。一発よ。いけよ。はい。これあれ。グダグダな。これやばいやつや。どうする？俺もう一回やる。もう
きましょうよ。2回目の方でいきましょう。延長。これでも逆に入れたら相当すごいじゃないですか。しゅんくん逆に決めて、これもうさっきは当たりもしてないわけです。かすってもなかった。これが入るってことはなかなかないです。もうちょっと惜しい感じかなと思って。全然でしたよ。全然だった。はい、惜しいです。何を。いや、これは難しいです。相当難しい。これだけの方々です。レディーゴー。普段はできる。うわちょっと高かったな、高かったな。なんか普通にもう一回やろうとしてるの。何もう一回やろうとしてんの。編集ないですからね、ニコニコ動画。ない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 。生でやってますよね。いや、これマジガチで難しい。むずい。いや、それはそうですよ。ね、じゃあ、いけよ。これ乗せるだけで勝ちだね。勝ちだね。本番。これ本番。これ本番。これ本番。なんでこうされたんすか。これ天丼になってないんだよ。レディーゴー。いきます。ゆっくりでいいからね。加藤、加藤。引け。はい。うわー、いやなんか、テンションの波が変なキャラ出てきちゃって。しゅんさん、じゃあ一回、もう一回試してもらいましょうか。そうです、そうです、難しいんで。これ、じゃあ一応かっこいいとこ、一応まあ、その回転回と、そうですね、一応できるってことね。はい、一応できるってこと。おーい、おーい、目当てて、やっぱりじゃあメンタルがこれ、やっぱりあるもん、重要っていうことだね。相当難しいですよ。あ、これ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 ですね。ね、いや、思いっきり叩いて欲しかったな、もうちょっと。どこで話してんすか、これは。さあ、勝ちです。僕の負けで用事です。はい、やりましたよ。はい、1本目は我々大道芸の皆さんの勝利ということで、2本目、2本目はですね、先ほどウエスピーさんの方にストッキングでグラスをテーブルクロスのようにやっていただきました。それをやります。これはね、で、もうね、もうプロがいる、プロがいるから、そこは違う人、お笑い大道芸の方々、誰か一人メンバーを変えてってことですね。はい、ちょっと行きましょうか。行っちゃっていいですか。お願いしていいですか。もう行きましょうか。嘘でしょ。なんでマイストッキングあるんですか。もう決まってたみたいじゃん。いや、もう予定とかじゃないですか。はずいからそれ。え、こっちどうするの。こっちどうする。あ、どうする。ビジュアル考えてる、今後の仕事のために。そういうのですか。きつめです、きつめですよ、これ。俺なんでもやりますっていう感じなんだけど。いいよ、やってあげる。いいよ、それぐらい。それこんなの、これなんて誰でもできんじゃないか、やろう。結構いいね、言うね。いいのか、ここの仕事に繋がるよ。大丈夫、やってるのか。今決まってる仕事が急に減るぞ。そんな影響力あるんですか。逆にストッキングの仕事が入るかもしれないですね。新しい、新しい。その可能性もありますから。はい、じゃあちょっとストッキングを。どっちからいきます。じゃあどうしましょう。最初僕があれだったんで、じゃあ僕行きましょうか。じゃあ行きましょう。しかも見てるから。僕まで横でも、ずっと横で、ね、去年はですね、横で500回見ました。500回ですから。これでもやるのは初めてですよね。本当に初めてです。実はね、僕さっきちょっとやらしてもらったんですよ。やったんかい。めっちゃむずいっす。難しいんだ。めっちゃむずい。難しいんだこれ。意外とね。あんまりならないんですよ。うわ、顔見てもらって。うわ、顔がやばい。こうなりますよ、大丈夫ですか。やばい、これどうしよう。やばい。絵でもないんですけど、我々は。そうですね。はい。これ小池さんの場合はもうやってからおならがプッて出る。なんでオプションついちゃうんですか。 S ですね、 S ですね、かなり。で、今もう装着完了で、そうやってる。まあもう本当こうやってやってるんです、よく。へぇ、そう、平らにしてね。そうですね。いい感じ、大丈夫。いけるこれ。え、これ、いけるんすか。いい、大丈夫。貸したいからね、これ。ちょ、これ僕らチームにアドバイスください。そんなことは。いや、これはいいじゃないですか。いける。見てるだけあって。じゃあ3日で行きましょうか。いいですか。しかさん、行っちゃっていいですか。まあいい。ああ、まだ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 。いける、いける。こんだけやっぱね、安定しないんですよ。難しいですね。小池さん、頑張れ。やべえ。いけるかも。いけるぞ。3日行っちゃっていいですか。いいですよ。行きましょう。いや、これ難しいよ。難しい、難しい。乗せるだけでも。いきますよ。3、2、1。うわあ！惜しい、惜しい、惜しい。なかなかできないです。さあさあ、これ普通に被ればいいんですよね。さあさあ、あれ？いいんですか？大丈夫ですか？ちょっとアップにしてください。大丈夫ですか？ああ、大丈夫。これドイヒーですよ、顔が。ドイヒー。これを、これを、これをちょっとなんかこうやってたじゃん。こうして、こうして、こうして。何してたじゃん。こうして。まつげが痛い。これこうですよね。で、自分の中のですね、その多分平らになる、その骨格的にもあるんですよ。あ、いい、いい、なんか前にね、フィュッてやる感じ。オッケー、いきます。3人行きましょうか。はい、お願いします。いきます。3、2、1。うわー、うわー、
できちゃまずいですよこれ。簡単に思われちゃうじゃん。簡単じゃねえんだからさ。何やってんの。してくれよ。言うても俺ヨーヨーの世界チャンピオンだからさ。今だけな感じじゃん。最初ゲーム、最初ゲームだよこれ。いや俺実は練習してました。本当ですか。してたんですね。今日来るの分かってたんで普通に。家で練習してたってこと。いやいや、これフォローいただいてるだけでしょ、これ。でも、それでもできちゃうね、まずいんですよ。できちゃまずいんですよ。じゃあ、僕やります。やりたがりだなって。この番組はそういうぬるい番組なんですか。お前はそういう覚悟でやってる。違うくれよ。ちょっとガスだから。視聴者の方がその瞬間バージョンも見たいんじゃないですか。あ、そうね。壊れる様子やりますよ、全然やりますよ。先ほど練習もしてましたしね。でも言っても難しいんだよっていう。そうそう、ちなみに練習されてる時は成功できます。3分の0ぐらいですよね。そうそう、全然できない。で、難しいんだよって。やっぱりだから器用なんですね、何やらしても。そうなんでしょうね。結局できるんだよな。すげえ顔してるな。コツとか。あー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 あ。なんでさ、例えのないようななんか。一応例えをください。こんだけ芸人が人の例えないんだ。例えがない。いきましょうか。あ、でもすんなりですね、やっぱ。やっぱりちょっと練習してたから。うまいんだよね、その。コツはね。コツはその修正能力というか。いきましょう。いきましょう、修正。でもこれ普通に難しいですよ。難しいですよ。いきましょう、参りますよ。3、2、1。あー、これいかにすごいまでしょ。そうこれなんですよ、皆さん。本当に難しいですよ、皆さんね。むずいんです。皆さんぜひお試しください。はい、ぜひお家のストッキングでお試しください。お母さんなんですか。お母さん、お母さん最終的におすすめ。今の勝負はうちの優が勝利。ちょっと申し訳ございません。申し訳ございません。これはあっぱれ。いや、あっぱれです。これはまず1勝1敗ということですね。ラストの勝負です。さあ、続いて最後はね、じゃあ、ヨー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 ショップなんで、ヨーヨーでいきたいと思います。本職が本職ですよ、言ったら。もちろん、はい、もちろん、こんにちは。ヨーヨーさん、ホコモさん、うちからは、はい、どうする。じゃあ、しゅんくん頑張って。あ、私ですか。店長頑張って。見せますよ、ちょっとさっきので。かっこよかった、見せてもらいたいと思います。はい、で、やる内容はですね、はい、こういう物干し竿がありますね。はい、物干し竿。ここに竿、まあ、洗濯バサミ。洗濯バサミね、ありますね。物干し竿じゃないね。で、これね、これでどうすんの。ここに、はい、あの洗濯物を、はい、洗濯物を干しまして、はい、まあ、こういう感じですね。うわさあ、干しましたけれども。え、いわゆるブリーフですね。いわゆる、これブリーフです。これブリーフですけど、まあこんなでかいの初めて見ます。はい、これがついてます。で、これを、はい、フォワードパスってありますね。はい、フォワードパス、あります。前に投げる。それで、まあ一発で何枚取れるか。はい、はい、ちなみにこれ今4枚ですけど、はい、4枚中、多く取った方が勝ちということです。わかりました。あ、そういうことですね。取れても、途中でパンツが落ちちゃったら、はい、それはカウント外。はい、ちゃんと選択して、手元まで。手元まで取り込むと、ちゃんとね。もう一回選択しなきゃいけないんじゃないですか。じゃないよ。誰もそんなことできないから。取れるように。本気でやるよ。え、ベンさんがね、ここに隠れちゃった。ロゴが…なんかお前だけゆるキャラみたいな。ゆるキャラシップ。さあ、じゃあこれどうしましょう。先攻後攻。はい、じゃあこれ結構重要です。じゃあ僕先行っちゃっていいですか。おっ、言ってますからね。一応我々はこれもう毎回やってますから。はい、そうです。一応まあ有利というか。これはもう4枚いけちゃいますよね。じゃあもう、もちろん相方のこれ、はいはい、もちろん持っていただいて、はい、やっていただける。じゃあ場所大丈夫ですか。はい、場所は。じゃあ取れるところを落ちた方がいい。じゃあ、はい、じゃあ行きますよ。え、これ、あ、ちょっとこれだと映ってないですかね。これぐらいです。これぐらい。はいはい。4枚って相当難しいですよ。これですね。はい、行きたいと思います。3枚で参ります。はい、うわ、微妙な、微妙なね、とかね、あるんですよ、これは。行きましょうか。やりたいと思います。行きます。3、2、1。はい、よいったでしょ、これ。1枚足よ。やはりエースですからね。え、これしゅんくん勝てない、どうする。いや、トップスピナーだからいけます。言動が合ってないです。いや、でもこれは、はい、すごいですよね。鋭いですもんね、弾道が。そうですね、もう。え、これ4枚にしたら、4枚取れたらもう同点サドンデスじゃないですか。はい、ちょっともう1枚増やしましょう。もう1枚増やしても大丈夫ですか。あ、そういうことか。これ、はい、増やしていけば、はいはいはい、難易度は上がっていく感じです。
じゃあ次5枚。やっぱりあの後輩のお姉さんがめっちゃ動くんですね。はい、いや、一応ね、下着泥棒が。映せねえだろ。なんか下着を干している異様な絵面になってますね。ちょっとね、あれですけど、はい、SG チャンネル対決コーナーでございます。初めてやります、はいはい、これだから初めてだと本当難しいのが、さっきのストッキングもそうですけども、はい、うまっ、やっぱり違いますね。え、鋭い、鋭いな、めっちゃ鋭いな、めっちゃ鋭いな。普通、負けてんじゃない、スピード。いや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 、これスピードじゃないです。なんか凄さが全然スピードじゃないです、はい、よし、これ持ってる方、レディーですか。あ、大丈夫です、ね、いいですか、はい、高さ大丈夫でしょうか。もうちょっと上げます。ありがとうございます、はい、頑張って行きましょう。レディーゴー。3、2、1、今のハーフ。おかおもう一回だ、もう一回だ、もう一回。これちょっと芯に入りました。芯に入りますね。ちょっと私、あの、喋りかけてしまって、ね、大丈夫ですか。ちょっと噛んでますよ。すいません、うちの芯にもう一回。なんで噛んでますか。それは岡本さんのようだからやりやすいとか。怖いんだよ。やばい、それはあるかもわかんないけど。え、シュってそんな大丈夫。そんなイチャモンつけられるもんね。勝負師ですから、やっぱり。そうなんです、負けたくないんでしょ。フェアに行きましょうか。フェアに行きましょう、はいはい、じゃあこれ、はい、同じものでいきますね。はい、はい、さあ、シュン君これ完全に言い訳できないやつだから ね、 そうだね。これちょっとあの喋りかけちゃいました。でも僕が負けたら店長、はい、店長、それでは行きましょう。フライ上がってくるの芸人から。シュン君のブリーフ何枚取れるかチャレンジ。シュン君のブリーフって。いきます、レディーゴー。いきまーす、はい、うわー、うわー、記録1枚。いや、1ブリーフです。だから持ってくるのが難しいってことですね。ということで、この勝負はボヤモヤのおまんさんの勝利。ありがとうございます、やりました。チャンピオン。いや、これね、やってみて、みんな家でガチでむずい。やっぱそうなんですね。これちなみにあの僕最高、8枚なんです。マジっすか。いけます。すげえ、それは本当にすごい。これ生で見てみたいですね。これは、はい、大道芸見に行けば。そうです、やりますね。はいはいはい、はいはいはい、生で。じゃあということで、通算成績2勝1敗ということで、はい、お笑い大道芸チームの勝利です。やった、店長。ということで、ぜひぜひ、勝利したお笑い大道芸チームの皆さんには、はい、次回の、イベントの告知をぜひお願いします。はい、次回がどうなりますか。次回がどうなりますか。我々のありました、仕事。まあ、今後の告知なんでもいいです。一応、7月23日から、ね、はいはい、8月のいっぱいまで、はい、おそらく、まあ、はい、おそらくだと思うんですけど。そうです、まだ決まってないですけど、ね、ルミネ大仕事の ロビーの方で毎日、これやってます。新宿のね、はい、無料で、無料で見れます。あら、すごい。そちらではよろしく。はい、なんか個人でも、なんか個人でもいいですか。いいですか。あの、ぜひぜひ。あ、じゃあ、私が行きましょう。はい、7月の2日と9日、はい、あのハリウッドザコシショさんとさくらまなさんの朝まで丸裸というラジオ、文化放送のラジオさんに出していただきますんで、はいはいはい、そこであのラジオでおならをするという前代未聞あのことになってきました。すごい。じゃあもうその前日は何も食べない。何も、2日前から抜きました。プロだ、プロすぎる。本当に温泉乗って、はい、もしかしたらラジオなんでちょっとどういう風になるか、もう前代未聞なんで、もしよろしければ、はい、聞いてください。はい、はい、ありがとうございます。リモートで痩せますから。はい、じゃあ僕いいですか。はい、はい、まずあの7月1日に、はい、あの松竹の門座での方でちょっと、はい、宴会芸王決定戦っていうライブがあるんです。夜9時15分から9時15分から、はい、ユンボダンプさんとか、なんかいろいろ有名な、はい、鳴らす人とか、はい、いろんな方が出るんで、そのライブがあるのと、はい、あとですね、ちょっとこれ、はい、ちょっと待ってください。チラシがあるんですか。時間ないよ。大事大事大事。なに、すごい持ってる。あらら、7月8日ですね。はい、7月8日8日、こういうライブがありましたね。はい、その近くにお願いします。あの、7月8日あの渋谷 WWW っていう、うん、あのライブハウスですね。はいはい、見て、19時からバッテンっていうユニット私入ってまして、はい、あの2700常さんがリーダーの、うん、デッカさんとか、デッカちゃんさんとか、あとまあもろもろの方が出る、ユニットなんですけど、で今回ですね、ちょっと豪華なゲストが多くですね、あの、はい、電撃ネットワークさんとか、2700さん、はい、で、ハンニャさん、安村さん、あとラッパーの人とダンサーの方、はい、などなど出るライブがちょっとありまして、これを
どうしても告知してくれという、はい、つねさんが、つねさんが、そっちの方がなんか楽しいみたいな、つねさんね、うちのお店にも来たことあるんですよね、はい、ということで、ちなみに僕この時、はい、ロビーでヨーヨーやると思います。この日ですか？はい、そうなんです、そうなんですね。そっち側？え、そっち側？これユニット頑張ってんのよ。バッテン側ですか皆さん？バッテン側かよ。バッテン側だったんですね。僕それ知らなかったってことで、楽しそうなね、ぜひあるので、はい、7月8日、はい、7月8日、19時から、このチラシをスピンギアさんの上に貼らせていただきたいという感じもありつつ、どうでしょう、もちろん、もちろん、いいですか、OK です、ありがとうございます。いや、バッテン側ですね、バッテン側ですね。ペンさん、なんかないですか？盛り上がった、盛り上がった。7月10日なんですけれども、あの吉本無限大ホールの方で日曜日昼の12時半から、はい、吉本バルーンクラブさんという、はい、もうものすごいバルーンの全日本チャンピオン松下さんはじめ素晴らしいバルーンのパフォーマーさんのご出演するライブにありますんで、ぜひペンちゃんも出ないでしょ。無事も出させていただきます。ペンちゃんでもだってバルーンはできんの、はい、でも、膨らます程度で、はい。いらねえだろ、膨らないよ、どうですよ、そういうんじゃないから、ね、選挙性ということで、僕は、はい、参加させていただいてます。膨らますだけなんだ。研究性的な感じでね、はい、そうなんです、でもね、もう豪華出演者の皆様で、ぜひ、お子さん4歳以下の方は膝上無料になっております。あ、膝上無料なんですか。はい、ぜひ渋谷の無限大で、はい、もう、はい、できたバルーンのプレゼントなんかもありますね。ぜひお子さんなどご家族でね、はい、はい、いらしてください。はい、はい、なんかお金かかるんですか。えいくらかかる。大人の方は入場料1500円になります。あ、かしこまりました。はい、小学生以下のお客様500円、膝上のお子様1500円。そこはね、どんな気分でしたの。ありがとうございます。もうありがとうございます。ありがとうございます。内丸さん、いただきました。もう大丈夫ですか。はい、僕は OK になります。はい、ありがとうございます。ということで、第20回目の SC チャンネル、こちらでこのまま終了の流れにありがとうございます。最後までいていただいて、はい、ありがとうございます。ということで、SG チャンネルお楽しみいただけましたでしょうか。はい、次回21回目の放送、次なんじゃ、次はね、7月の5日でございま ますので、はいはい、そちらの方もぜひぜひ、ご覧になっていただければと思います。ベンさん隠れてます。すいません。また言うからなってはい、ということでまた次回の放送、そして皆さん、お笑い大道芸現場でお会いしましょう。皆さんありがとうございました。バイバーイ。